山本万太郎ハイロブしていきます。ダメですか？ダメ。はい、ゴミの行き場はどこにある？行き場なければ動かせぬ、動け動けと念じても動かぬもん。灰色灰色で心を晴れて世界に役立つ技術を磨こう。灰色灰色でつながる命、子供に誇れる未来を築こう。いただきます。遠ざか力で補えば、さまだかやがて培養の花開く、地で資源の豊かな国でウランを欲しがる愚か者。灰色灰色で心を晴れて世界に役立つ技術を磨こう。灰色灰色でつながる命、子供に誇れる未来を築こう。はい、ありがとうございました。あ、すいません、ちょっと音声が始めました。あ、すいません、一言言っていいでしょうか。昨今ですね、ミノモンタさん、ミノモンタさんのセクハラ事件が非常に有名、あ、ごめんね、踏んじゃった。すいません、場所を間違えてました。昨今ですね、ミノモンタさんのですねセクハラ事件が有名になっておりますが、情報あるところに陰謀あり。ミノモンタさんは、前に、原発動かなかったらいいんじゃないかとか、原発があると戦争した時まずいんじゃないかとか言ってました。さらにですね、原発がなくて困ったらそれは暑くても寒くてもそれは我慢しましょうとか言ってました。そういうこともありますので、一概にミノモンタさんセクハラしたことは悪いんですよ。でもその裏に何かあることは考えた方がいいですよ。前に死の町といって追い落とされた政治家いましたけども、そういう情報操作がよくありますので皆さん気をつけましょう。あ、もう一つちょっといいですか。あ、一応新曲をもう、あ、やめますやめます。ちょっと軽くちょっと滑りそうなんですけど、やる軽くやります。まずオリジナル書きます。原曲から、はい、バラが咲いたバラが咲いた真っ赤なバラが、寂しかった僕の庭にバラが咲いた、ほらを吹いたほらを吹いた真っ赤なほらを、漏れている海の外にほらを吹いた。はい、ありがとうございます。そうきましたか。いやいやいや。